自分のスタイル、得意なこと、得意な下から巻き込むような左フック、マークの内の右が当たった。止まらない、火の顔面が太陽へと弾け続ける。ない、人形のように生命感なく崩れ落ちた。試合終了。会長、やったね。自分のスタイルを貫きました。貴様のスタイルとは、本来懐に入り小さい連打の積み重ねじゃ楽勝のようじゃが、その実ヒヤヒヤの内容じゃったわい。客に答えてやれ。マクロジー、よかったぞ。よかったぞマクロジー。僕は1ラウンドで KO して勝ってきます。約束を果たしたって励ますぞ。あれ、ずいぶん賑やかだな。記者さん集まってるのかな。伊達さん、それに各階級の日本チャンピオンがほとんど揃ってる。さすが高村さんやね。慣れ慣れしく手かけるなよ。おう幕内、1ラウンド KO とはやるやんけ。ところで高村、なんで国技館選んだんだよ。次の者のために俺様が演技よくしとこうと思ってね。抜かせ。お久しぶりです伊達さん。おう幕内、高村はこの国技館で俺の無念を晴らしてくれる気なんだ。さては愛し合ってるな、てめえら。全員バカにされた気分なんだよ。腹に据えかねている。世界を見渡しても今あいつと渡り合えるのはお前しかいない。勝ってくれ高村、ブライアン・ホークに。任しとけ。たくよ、大げさなんだよ。ゾロゾロ集まりやがって。なんかこっちがプレッシャーかかっちまって。バカ、そういうキーワード言うな。確かに、ああしてガン首並べて頼まれちまうと余計な力入っちまう。こうして見慣れた面見てるとよ。時間まで集中力を高めとけ。おう、思う存分暴れてくださいよ。おう。自慢させてください。ジムの先輩が世界チャンプだって。高村さん、あのですね、お前が1ラウンド KO したら俺様が世界チャンピオン。それは見てろよ、俺様の戦いを。試合が終わったら高村さんが世界チャンピオンだって信じてますから。ブライアン・ホークは強い。ボクサーとして持って生まれた資質は。しかし成功した者は皆全て努力しておる。最後は貴様が積み上げたものが拳に宿る。 WBC 世界ジュニアミドル級タイトルマッチが始まります。感動しました。戦略とか助言とかが飛んでしもた。俺様が世界チャンピオンになるのは当たり前のことなのに、俺様がボクシングやってることに感謝しろよ。あれがきっかけだったな。土手で拾ってきたあのガキは今は日本チャンプか。楽しいじゃねえかバカ野郎。やってなきゃ味わえねえこんなこと。見せてやるぜ、俺流の恩返しってやつを。ただいまより選手入場です。日本の鷹が世界へ羽ばたく時が来た。今姿を現す。来るで高村さん。当選者高村、文字通り鷹となって入場だ。今青コーナーに鷹が舞い降りた。世界戦のリングに立った。これが世界戦のリングか。高村が会場に向かって拳を振り上げる。血の色に照らし出されたその先にはWBC 世界ジュニアミドル級チャンピオン高村がぶっ飛ばしてくれるぜ。下まで放棄。その中を悠然と不敵に進むチャンピオン。赤コーナーに世界の鷹が降臨。 WBC 世界ジュニアミドル級タイトルマッチを行います。緊張感もすごいけど、記者会見の例があるからな。まもなく試合開始ですよ。何もないですよ。コスチュームの下に高村 T シャツ着てやがる。破いた。なんというパフォーマンス。守る兄さん悔しいだろうな。大丈夫、そいつをぶっ倒せ。なんて威圧感だ。信じられねえ。そんなことあるもんか。そんなこと。WBC 世
世界ジュニアミドル級1位、高村守る。会場の皆様、恐縮ではありますが国旗に向かいご起立ください。世界戦2な、こういう間が余計に緊張感盛り上げるよな。どんな挑発をしてくるかわからんぞ。おう、目つぶってら。全部倍にして返してやる。倍にして、その面に。オーナーに戻って。ストップ、ホーク。いつでも臨戦態勢の両者、対角線上のコーナーで。分かってるよ、俺は十分落ち着いてるぜ。タイトルとともに日本人のプライドもかかっている。ついに始まった、バトルアブホーク。始まりました、 WBC 世界ジュニアミドル級タイトルマッチ。いつも通りでいい、君らしい戦いを見せてくれ。チャンピオンブライアンホーク VS 挑戦者高村守。空気が重い、心臓の音すら聞こえてきそうな静寂。それでいい、相手の出方を見るんじゃ。名伯楽と名高いミゲル・ゼール、あやつの指示も気になる。ベルトを取った時点でもうタイトルは移動しないとボクシング界が嘆いたと言います。日本の誇る鷹は世界に通用するのか。なんだ、両手を下げて、これは挑発か。あれが獲物に近づく体勢なんだ。珍しいやんか、ガッチガチのスタイル取るなんて。挑戦者もステップを踏む。両者臨戦態勢を整える。挑戦者左、どこに目つけとんねえ。かわしてないぜ。土足を突き上、先行のような左がチャンピオンだ。ベストレル反撃の隙を与えない。チャンピオン面食らってるぞ。逆に張り付けになった。チャンピオンのパンチを無防備にもらう。基本ができてねえぞこの野郎。体半分寝かせて打ってきやがった。やっと挑戦者崩れ落ちる。高村さん、ゴミとどまった、間一髪。あれもらってたら、コーナーはヤバい。高村逃げろ。そこはヤバいって。逃げろってば。いや、逃げん。